岡崎美穂殺愛番組おみほと。本日お招きするゲスト様はですね、虹のコンキスタドールより鶴見萌さん、岡田あやめさんのお二人と加納エラナさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということで皆さん、今回のおみほとはですね、可愛いアイドルのお二人と可愛いシンガーソングライターの方々にお越しいただきました。どうしましょうね、岡崎とてもあれ、そんな、かしげないでください。可愛いです。よろしくお願いいたします。いただきます。ありがとうございます。おみほと。はい、ということで、それでは早速ゲストの方々のご紹介をさせていただきたいと思います。自分たちが思う可愛いや好きを追い求めるインドア系正統派アイドルグループ、去年結成7周年を迎え、1月19日水曜日にライブブルーレイ&マキシシングル「ウィンターラブライクサマーレインボージャム2021サマーシャワー」をリリースし、今年の4月16日17日と日本武道館での 2days ワンマンライブも控えている虹のコンキスタドールより鶴見萌さんと岡田あやめさんです。皆さんこんにちは、私たち虹のコンキスタドールです。はい、世界に萌えよ発信ジューシーン、食べるの大好きふわふわガール萌えちゃんこと鶴見萌えです。萌えちゃん、萌えちゃん、萌えちゃん、ジューシーン。はい、みんなの夢を彩りたい大阪から来ました、お絵かきがとっても大好きなダーヤメこと岡田あやめです。よろしくお願いします。ダーヤメよろしくお願いします。可愛いです。ちょっと待ってください。あの最初にやられてた、はい、2人でやられてた、はい、虹のコンキスタドール私たちってやつ、これは手話で虹とコンキスタドールの狐のコン、あ、すごいになってます。あ、ちょっとお家で鏡の前でやります。やばいやつ。はい、では続きまして、無類のアニメ好きで多くのアニメ作品から影響を受け、独特な着眼点から生まれる歌詞や世界観に合わせて色とりどりに変化する歌声と歌唱力を持ち、近年では TikTok で30万人以上のフォロワーを集めるなど、同世代を中心とした Z 世代から圧倒的な支持を集めるシンガーソングライター。1月にはデジタルシングル金魚鉢、そして2月23日水曜日にはデジタルシングル夜行列車をリリースされた加納エラナさんです。よろしくお願いします。シンガーソングライターの加納エまでが名字で、ラナが名前、加納エラナです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。加納エさん、あの、はい、事前にメッセージいただいてて、はい、すごい嬉しかったですけど、はい、岡崎、あ、もうドキドキですよ。あ、そうなんですか。死ぬそうです今。はい、ということで、それではですね、早速ゲストの皆さんにどんどん質問していきたいと思います。そもそも聞くところによりますと、ニジコンの、岡田さんは趣味がオタ活、そして鶴見さんの趣味はアニメ鑑賞、はい、そして加納さんは無類のアニメ好きということで、なんか自分で言うのもあれなんですけど、皆さんは私のことをご存知だったりするのでしょうか。もちろんもちろんでございます。ありがとうございます。声優してきて5年、よかったです。私は、はい、あのロードエルメロイの事件簿で、はい、イベットちゃん役で出演されていたので、はい、かわいいなと思いながら、私あのアイドルマスターシャイニーカラーズが好きなんですけど、特にノクチルが好きで、本当ですか。あの、これなんですか。かわいい、ひななちゃんや。ひななよかったね。いやなんかもうすごい緊張してます。かなえさんは私を、はいはい、あの自分はやっぱテンスラめちゃくちゃ好きで、リムル、はい、ありがとうございます。リムル様って感じですよ。ありがとうございます。配下に入れていただきたいですね。ぜひぜひ。え、いいんですか、こんな最終回にしてこんなにチヤホヤされてしまって。ありがとうございます。いやもうちょっと岡崎のテンションが上がったところでですね、あの視聴者のね皆さんがやっぱり気になっているお二組の音楽活動や最新リリースなどについて、これからたっぷりとお伺いしていきたいと思います。はい、ということで早速ですが、まずは虹のコンキスタドールのお二人にお伺いしていきたいと思います。
はい、1月19日水曜日にリリースされたライブブルーレイ&マキジシングルウィンターラブライクサマーレインボージャム2021サマーシャワーにも収録されている涙は雪、私も拝聴させていただきました。ありがとうございます。めちゃめちゃなんかこうレトロなメロディーに、でも乙女心満載の歌詞がこうギュッと詰まっていてすっごくキュートだなって思ったんですけど、今回の曲は結構しっとり柔らかな冬の恋のソングなので、結構レコーディングの時と結構虹コンって明るくてもう勢いで行くみたいな、もう清涼みたいな、夢が詰まってるカラフルっていう、そう色彩とかそういうので戦ってる普段曲が多いので、こうしっとりゆっくりした歌っていうことで結構緊張したよね。しかも失恋ソングで、そうですよね。乙女心くすぐられました、ものすごく聞いていて、いやそうなんですね。でもじゃあレコーディングでは結構新鮮だったというか、はい、それこそ難しかったなっていうポイントとかあったりする？そうですね、もうそもそもがやっぱり勢いで何とかしてるところがあるのでいつもさっきからずっと言われてるそんなことないです、もうパフォーマンスがあってこそですから。そう、なんかもうまっすぐこうナチュラルに歌うっていうのが、はい、もうやっぱ歌唱力がもう見るからに出るところなので、確かにスローテンポっていうのもありますよね。そうですね、結構 A メロとかのメンバーはライブの前とかも君がすっごいこう静かに歌う練習を、怖い、静まり返るので、そうそうですよね、わーってなります。すごい素敵な曲で私もめちゃ好き、推し曲です。ありがとうございます。はい、さらに今私来てくださると思ってすごいテンション上がってるんですけど、嬉しい。めちゃくちゃ衣装可愛くないですか皆さん。可愛くて、すごいもう冬の女の子の理想系です、この姿。嬉しい。めちゃめちゃ可愛いんですけど、嬉しい、可愛い。帽子とあのブーツもそうなんですけど、お話しされてる時の身振り手振りで手につけてるキラキラがすごく映えてて、なんかこうここ注目みたいな好きなポイントあったりしますか？そうですね、衣装だとやっぱりアームカバーっていうのが、アームカバーっていうの、そう、最近ギャルの間で流行ってるって、それはみんなつけてる、学ばないと。いやそうなんですよ、あの虹コンって今までそういうなんか流行りとは無縁みたいな、もうとにかく虹コンのそうカラフルであればいいみたいなグループのイメージがあったので、すごい私たちが流行りに乗ってるみたいなしてる、アームカバー。そうなんですよ、なんかすごい強くギャルのマインドを手に入れた気持ちになって、これギャルなんだ、ギャルのマインドは頑張ってます。あったかいし一石二鳥ですね。そうなんですよ、いやめっちゃ可愛いです。ぜひぜひ MV で皆さん衣装も注目してください。いやもうなんかこの MV 撮影のぜひ思い出、まあ、楽しかったこと苦労したこといろいろあると思うんですけど、お聞かせいただければなと思うんですけど、まずはじゃあ鶴見さんどうですか？そうですね、今回結構歌詞がその切ない、恋とは言っても、はい、こう失恋ソングで結構切ない感じの歌詞なので、はい、結構みんなメンバーがそれに合わせてすっごい切ない、悲しいみたいのをこう前面に出して撮影してたんですけど、はい、でもなんかやっぱりアイドルだから、はい、あの笑顔はなきゃみたいな感じで、私とかが多分一番切ない顔しててすぐ眉毛がハの字になっちゃうんですよ。切ない顔、そうなんですよ、あの普段歌ってても結構ハの字になっちゃうことが多いんですけど、はい、あのそれをわーちゃんわーちゃん眉毛ってすごいめっちゃ言われてた。そうなんですか。そう、撮影してる子外から、はい、あのプロデューサーの喪服さんっていう方がいるんですけど、はい、わーちゃんってすごい言われてていやでも多分ファンの皆さんはその眉毛も込みでいろんな表情の虹コンさんを見たいって思ってると思うので、はい、めちゃめちゃ可愛かった。わ嬉しい、はい、冬は切ない虹コン楽しんでください。しかも今年の4月16日と17日には日本武道館での 2days ワンマンライブ、おめでとうございます。ありがとうございます。いやこちらも控えているということで、 このライブに向けての意気込みなんかも合わせてお聞きしたいんですけれども、ちなみさんライブパフォーマンスってどんな感じですか？こう武道館に立つっていうことが、はい、こう決まった時にはまだ、はい、あのそんなに実感っていうものが
なかったんですけど、はい、この間それを発表させていただいてから、はい、その次のライブからうわ私たち武道館アイドルとして見られてるんだっていう武道館アイドルです。その緊張がもうすごくってもう舞台袖からみんなでうちらは武道館アイドルだって言いながらこうみんなで気合い入れをするみたいな。 いいですね。いやめちゃめちゃかっこいいですよ武道館アイドル。きっとみほと見てくださっている方で参戦するよっていうファンの方もいらっしゃると思うので、多分この発言を聞いてさらにもやばい、あれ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 、萌先輩さっきから手が震えてるんですよ。萌先輩私緊張するとすぐ手が震えちゃうんですよ。可愛い、いや可愛い、そこも含めて可愛いです。頑張ります。私と萌先輩って結構特に表現を大事にする2人かなって、ね、自分で言っちゃったけど言いましょう言いましょう、そうなんか言っていきましょう思ってて、結構世界観に曲ごとの世界観に入るのが好きで楽しくてやってる2人かなって思うので、結構その辺ももしライブに来てくださったら見て楽しんでもらえたらなと。ニジコン結構本当に明るくて楽しい曲とか背中を押してくれる曲とか、それこそ今回の涙は雪失恋曲とかあるのでたくさんいろんな曲があって、マキシにも3曲入っていて全部雰囲気とか世界観が違ってめちゃくちゃいいので、ぜひ我々の表現も楽しんでもらえたらなと思ってます。じっくり見ていただきたいですね。お願いします。はい、ということで、ではお次は金井らなさんにお話をお伺いしていきたいと思います。はい、はい、ではまずはじめにですね、1月にリリースされたアニメ永遠の831のオープニングテーマ金魚鉢を私拝聴させていただいたんですけれども、ありがとうございます。そう、ロックなサウンドを世界観に合わせて切なげに歌われていていて、こうリズムにというか音楽に乗りつつも、でもあれここってこの歌詞ってって何回もこうじっくりと聴きたくなる、そんな楽曲だなってすごい聴いていて思ったんですけれども、ありがとうございます。ありがとうございます。こちらの楽曲のこう制作をする時だったり、あと歌唱される際にこだわられた点があればお聞きしたいです。はい、まずその脚本みたいなのをいただくのが初めてだったんですよ。で、はい、私はやっぱりシンガーソングライターなので、はい、曲を作るところからスタートしなきゃいけないので、はい、まず脚本をいただいてすっごい分厚くて、そうですよね、字がいっぱいあるどうしようみたいな活字だらけみたいな、はい、で難しい言葉がいっぱいも並んでるから大変だと思いながら、はい、一つ一つなんかこれ大事そうだなみたいなところに付箋をたくさんつけていって、付箋だらけになっちゃったんですけど、もう大事がいっぱいあった大事なとこだらけ で、はい、でそこからなんかこれちょっと使えそうだなみたいな言葉をちょっとピックアップしてつまんでみて、それをなんかその、曲を、まあ書くときに、はい、なんだろう、その、まあ、こういう感じで書いてくださいねみたいなオーダーっていうのが大体あるので、はい、けど、はい、そのオーダーの紙を見ながら、はい、まあ、でも結局はなんかカノエらしくで大丈夫だみたいな、等身大で思った通りで書いてもらって大丈夫だっていうことだったので、はい、私が思うなんかその、まあ、アニメに対することだったりだとか、はい、作品の中に出てくる登場人物に自分が成り代わったらどう思うんだろうみたい なんかこの世の中のことを自分が見た時にどういうふうに思うんだろうみたいなことを結構いろいろ考えながら、はい、まあ、そのワードみたいなのもいろいろ拾いながらで制作をいたしましたね。めっちゃかっこいいですねすごいですね。いやそうなんですよね、こう多分見てくださってる方はその完成されたアニメーションにこう音楽がついていてっていうものを追ったと思うんですけど、はい、実際こう楽曲をこう作る時ってその台本だったりシナリオの状態ですもんね、はいはい、そうなんです。そこから生み出すっていうのは本当にすごいことなんですよ皆さん金魚鉢っていうこのタイトルがどういう、こう意図で金井さんがつけられたのかなっていうのが気になっているんですけど、はい、アニメ作品自体が、まあ、夏のお話だったりするんですよね、はい、なので、まあ、鉢っていう言葉を絶対つけたいなっていうふうに思っていって、はい、で夏の連想ゲームみたいなのをやっていった時に、はい、金魚ってそういえばなんか出てくるなみたいな、はい、でも金魚昔救った金魚ってどこやったっけとか、はい、あのままどうなったんだっけっていう、はい、その忘れ去られてる感みたいなのがすごいテーマにあって、これと金魚っていうものと蜂っていうもの、はい、で
世間の透明な壁みたいなっていうのを意味するために、はい、なんかその鉢から出られなくてパチャパチャ泳いでるっていう意味を込めて、はい、金魚鉢っていうタイトルになりました。ちょっと足から鳥肌立ってます腕から背中足から立ってますすごい。でもあの金魚鉢聞いてると最後パリンって。そうなんですよ。あれってことはみたいな、ってことはですよね。ってことはみたいな、どういうことっていうのを皆さん妄想して楽しんでください。はい、あとあの金魚鉢もそうですし、あと夜行列車も、はい、あのタイトルがカタカナで統一されているなって気づいちゃったんですけど、はい、こちらも何かこだわりがあったりされるんですか？私はあのカタカナが大好きなんです。でもカノエさん自身もそうなんですよね、はい、カタカナってなんか真剣に読んじゃいませんか？形もなんかカクカクしてすごい可愛いので、はい、なんかつけたくなっちゃうんですよね。はい、そしてあのすごい質問をさせていただいてもいいですか？何ですか？音楽、ズバリ音楽とは何かをお聞きしたいなと思いまして。音楽とは何か？音楽です。かのえさん目線で。いやでも私にとっての音楽っていうのはやっぱりコミュニケーションのツールとして使うものだなっていうふうに思っていて、自分めちゃくちゃ 人見知りなんですよ、はい、あのもうなんだろうな、ガッツみたいな、割となんかそれぐらい言葉が出ないタイプの、はい、まあ、普段は そういう感じなんですけど、はい、まあ、そういうとこからなんか自分が普段思っていることとかを楽曲にもう書いちゃえば何も言わなくていいんじゃないかっていうことに曲から感じ取るもので、はいはい、気づきまして、そこでまあなんかせっかくまあギターもやるし、自分で弾き語りとして、まあ、自分の音楽としてなんかライブとかでなんかがっつりこれ自分が思っていることはこうですっていうものをなんか伝えるものとして、私はなんか言葉としてなんか音楽をなんか大事にしてるなっていうふうには自分で思いますね。やっぱ生み出す力を持っている方って本当にすごいなって声優のお仕事をしていても思っていて、やっぱ私は台本いただいてそのキャラクターでこう読むというかセリフを言うっていう、でもその台本を作ってアニメを作ってっていうその想像する方がいるわけで、全てのものに対してやっぱり生み出される方ってめちゃめちゃ尊敬します。アンジェラのアツコさんだったりとか。アツコさん、こだわり、はい、こだわり、こだわり。上からこうやって覗いてみて。あ、バレちゃう、バレちゃう。お、出来上がった状態です。あ、出来上がってるんだ。まさに集中力ゼロ。どうやって喋ればよくですかね。あ、かわいい、かわいい。